スペインで先ほど4年間で4度目となる総選挙の投票が始まりました。世論調査ではサンチェス首相率いる中道左派の与党社会労働党が第1党となるものの、過半数には届かない見通しとなっています。前回の総選挙で初めて議席を獲得した反移民を掲げる極右政党ボックスが勢力を拡大するとみられ、4年間で4度目となる総選挙を経ても政情不安は続きそうです。